五大湖におけるヒューロン湖の一ヒューロン湖は北、アメリカにある五大湖のうちの一つの湖。世界では4番目の面積を持ち、五大湖ではスペリオル湖に次いで2番目に大きい 59,。59,570平方キロメートルの面積を持ち、最も深い場所の水深は229メートルである。3,538キロ立方メートルの水をた,たえている。 ミシガン湖と同じ海抜177メートルの高さにあり、マキナック海峡によってつながっている。ミシガン湖とヒューロン湖は同じ水面を共有しており、地質学的に一つの湖ということもできる。スペリオル湖はこれら二つの湖より少し高い場所にある。セントメリーズ川を通じて、スペリオル湖からヒューロン湖に水が流れ込み、エリー湖を経てオンタリオ湖から、 大西洋に流れていく。湖水の滞留時間は22年間である。ミシガン州とオンタリオ州の境界線となっており、ヒューロン湖の東端は完全にカナダ国内にある。ヒューロン湖岸の都市には、カナダ側にゴドリッチ、サーニア、アメリカ側にベイシティ、アルピーナ、ロジャース、シボイガン、セントイグナス、ポートヒューロン等がある。ヒューロン湖の中にあるマニトゥーリン島は、 淡水湖の中にある最大の島である。ヒューロン湖の北東部はジョージア湾と呼ばれ分けて考えられることもある。また北部にノース海峡、南西部にサギノ湾がある。ありがとうございます。